とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日も、妖怪学園 ワイワイ学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は、クリスマスです。皆さん楽しく過ごしてるでしょうか？プレゼントとか、もらったかな？もらったよね。羨ましいな。俺は何にももらっておりません。まあ、今日はね、ガチャを回します。120連。行くね。今日のピックアップはなんだ？ひもじい。わあ、ここはひどいな。装備だよね。もうよろずで回す必要はないから装備だ。なんだ？わっさわさなほうきか。ほうき系の最強装備かな、これが。まあいいや、ここ120連回します。まあ、ここでね、ちょっと見たことない、めちゃくちゃ強い装備が出てきてくれれば、まあ、それがね、俺のクリスマスプレゼントということで、いいよ。120連いきます。ね。最近の子供のさ、プレゼントってなんだろうね。やっぱり、ゲームソフトとかさ、そういうのが多いだろうね。お、これピックアップのやつだ。でも多分弱いんだ。だよね。めちゃくちゃ弱い。おー、まあ、このクリスマスに妖怪学園買ってもらったっていう人も多いんじゃないかな。ちょうどね、パッケージ版が発売されたから買うにはほんとちょうどいいタイミングだもんね。おーっと、あー違う、食眼ヒロシじゃないな、これ多分マハエルだ。全然弱い。はい、行きましょう。でもなんか、あれだよね。俺の友達の子供とか、なんかプレステ5買ってたやついたな。まあ、それは多分ね、親と一緒みたいな感じなんだろうけどね。おっと！この右下の防具。いや、どうだろう。ブルブルもしてなかったから、弱い方かな。破天連覇か。この一個上があるしね。まあ、ちょっといまいちです。いきます。俺もプレステ5欲しいけどな。でもまだ、そこまでね、やりたいソフトもまだないし。でもね、後々出るんだな、欲しいのが。でもまあ、初回のやつを買わなくても別にいいか。ある程度ね、出回った頃に買おう。まあ、いつもの感じならさ、1万円ぐらい安くなるから、そういう感じで買えればいいな。来ないね。本当に。ある程度もう出たもんね。レアのガチャゲンってある程度出たと思うんだ。でもね、ズラモヒカン？ズラモヒカンの鎧バージョンとかファッションバージョンのやつが欲しいんだ。あるかすらわかんないけどね。あるかすらわかんないけども、人間を何体か入れると攻撃力がアップするっていうやつ。あれがね、めちゃくちゃ欲しいのよね。ベロンはダメでしょ。よろしくない。タキシードもね、良かったんだけど、タキシードはね、防御力アップなのよね。あれじゃなくって、攻撃力アップが良かった。ズラモヒカンなんてもうほんと、もうぴったりの装備だったね。ここってメダル出ないんだね。装備のところってメダルここ出ないんだ。まあ、それはそれでよろしいか。いや、よくないな。メダルでね、爆食が出ることもあるから、それがラッキーっていうこともあったんだよね。おーし、でも光ってない。今回一回も来てないね。光もないしブルブルもないから、あんまり期待できないな。いや、弱いでしょう。弱いでしょう。ギョギョギョもね、いいけどさ。タイタンスパイク。
なかなかいいか。へえ、珍しいね。武器切り替え直後の攻撃が必ずクリティカルって。これなかなか珍しい装備じゃない？ほいほい。これはなかなか良かった。別にいらないけどね。別にいらないんだけどね。人間の時の武器なんて。いらないんだけど。まあまあ、出たことないやつだったんで、よしとしましょう。ああ、いや、漁業用結構来るな。漁業用はね、もともと強いんだけど、もういらないかな、今は。はい、残り30連。最後に金のキラキラが来てくれれば、おお、来ないね。俺へのクリスマスプレゼントでちょうどいいんだけどね。来ないね。全然良くない。大外れです。大外れ。せめて金来てよ。いきます。2つぐらい。金が2つ。で、1つキラキラ。うん、光らない。光ってない。2つ来たけど、光ってないよ。はい。財布か。どう？どうなの？良くない方の財布だ。まあ、今更ピンチ時に防御力 15% 上げてもらってもね、ほぼほぼ意味ないもんな。剣豪、弱い方だ。せめて強いやつ出て。では、ラスト。10連。最後。キラキラ金、キラキラ金、キラキラじゃない。発展もしないか。ダメだ。全然ダメだ。全く話になんない。え？今日っていいの出た？全く出てない気がするんだけど。はい。ということで、コイン全部使って120連行きましたけども、全然ダメでした。クリスマスだからなんか来るかなと思いきや、全然プレゼントにすらなってない、そんなガチャでした。まあね、皆さんは今日のクリスマス、楽しく過ごしてください。美味しいものも食べれるんだろうね。プレゼントももらえるんだろうね。では、また出していくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。そいや。